今日は、エレミアの31章からメッセージをいたしたいと思います。今日の聖書の題は新しい契約という説教の題でございます。で、その御言葉でございますが、ただいまお読みしていただきましたエレミアの第31章の31節の御言葉に目を留めたいと思います。見よ、その日が来る、主の見せげ、その日私はイスラエルの家とユダの家とに新しい契約を結ぶという御言葉でございます。新しい契約を結ぶ、今日の礼拝は聖餐礼拝で、ございます。イエス様は聖餐式を制定されました。聖餐式というのはパンを一緒に食べ、そしてブドウ酒、教会ではブドウ液でございますが、ブドウ酒を共に飲むというこのことであります。でそれをすることによってイエス様が私たちの罪のために十字架にお付きになった、そして裂かれた肉、流された血を思い起こし、それを記念としてそのような儀式を守るということでございますが、その時にイエス様がおっしゃった言葉がですね、ここにもありますが、この杯はあなた方のために流された私に血のよる新しい契約であるという言葉を持って、イエス様はこのことを聖餐式を制定されたわけですね。で、聖書は神と人との関係を契約という関係で、表しておられるんですね。見てそのような関係で見ておられます。信仰というのは決して情緒的なあるいは感傷的なものではない。確かに人間の内面というものは知、情、意、知性と情と意志ですね。それを3つ合わせると知、情、意とこう言いますけども、確かに情の面はあるんですが、信仰という時に私はしばしば情の面で全てをくくって考えしてしまいやすい。そしてその時その一日一日が今日は気分が晴れないからといったような情の面で支配された面で信仰を自分の信仰を理解してしまっている、受け止めてしまっている、あるいは感傷的になってしまっているということはあるかもしれません。けれども聖書は神と私たちの関係というものをそのような感傷的なものとしては教えてはいないですね。契約であると言ってるんです。契約、英語ではコントラクトという言葉が使われますし、カベナントという言葉もでも使われております。カベナント、契約ですね。ですから聖書は、今日は今開いてる場合、まあ旧約聖書、新あるいは新約聖書と、約という字は約束の約という字が書かれてるんですね。ごんべんに釈という字で新約と新しく訳された方聖書というね、そういう意味ではないんです。神様からの約束の聖書なんだ。約束、これまあ言うならば英語でもまたテスタメントとも言いますけども、このカベナントなん、契約なん、神と私の契約の書なん。契約という時に皆さん、ですね、実はこの街道の、塗装する時ですね、足場を組んだでしょ。で足場を組んだ会社と契約を結んだんです。で契約はこういうことなんですね。この私たちは、この足場を組みます。
6月の11日から7月の17日までの間に足場を組みますという契約書なので、そのためにはいくらいくら払ってくださいという約束なんですね。で、これに違反すると違約金を払わなければいけません。契約というのは公と乙との相手に結ばれた客観的な事実なんです。決してそこには気分的なものとか雰囲気的なものに左右されるものはありません。お互いに了解して反抗をしたということにおいてはもう気分でもって今日はこれはなくなったとかおかしくなったとかというようなことではない。神様と私たちの関係においてもそうなんです。気分でもって今日はクリスチャンになった気分でも明日はクリスチャンじゃないかもしれない気分といったような気分で左右されるところの神と私の関係ではない。神と私の関係は契約関係なんだというのが聖書で教えるところのものです。ですからそれを違反した場合はどうなるか、違約金を払わなければなりませんね。罰則があります。そしてそこにはペナルティがつくものなんです。契約とはこう、ただいまお読みしましたところを見ていきます。エルメの31章のところに置いてもう一回見ます。見よ、その日が来る。主の御告げ、その日私はイスラエルの家とユダの家とに新しい契約を結ぶ。で、この契約というものはかつてエジプトからあなた方を引き出した時のような契約ではないとこう言っている。あるいは出エジプトから出てきた時の契約、これはシナイ山でからの契約というかシナイ契約と言われるんですが、それではないというんですね。その契約はあなた方は破ってしまった。あのシナイ契約、シナイので受けたこの10回をはじめとして受けたこの契約をあなた方は破ってしまったと言うんですね。ここには破ってしまったという言葉しか書いてありませんけれども、その結果のことについてはこれから申し上げますが、彼らは悲惨な状況の中にあったということであります。エレミアがこの世に出てきた頃にはこのユダ王国というのは末期の状態でありました。ユダ王国というのはダビデから始まった王国でありますね。で、ダビデの次がソロモンで、それからレハベアムという王様が三代目。この三代目っていうのはね、大変なんですね。ウリエとカラヨウで書く三代目っていう教科がありますね。老舗でもって始まった家がありますね。立派な家を建てた初代の王様、頑張って二代目はなんとかそれを受け継いで初代の心を分かっています。三代目だとお坊ちゃんになるともうダメ、もう家がガタガタ固めてしまってこの家売っちゃおうと言って、そしてでもお坊ちゃんですから教養がありますね。カラヨウというのは中国風の書体です。カラヨウで書く、これウリエって見事に字を書いてですね、カラヨウで書いてボンと貼ってて、それはお坊ちゃん、三代目お坊ちゃんがもう家をダメにしてしまって家を売れというじゃん。このユダの王様も三代目レハベアム、これはウリエとカラヨウで書くレハベアムといったような感じなんですよ。ここから崩れていくんです、この王国は。でも崩れるといっても神様の助けがありましてね、いろんなで波がありました。なんとかそこから20代まで続くんですよ。でもエレミアが預言者として
立ってきたところ16代目から16、17、18、19、20と5人の王様の時代にエレメアは預言者として立ったですよね。その頃はしかしもうユダ王国は末期、死にたいです。死にたいって分かりますか。あの相撲でもってですね、やーって寄り切り、こう寄られるでしょ。で俵を背にしてこう頑張りますよね。でその手を打っちゃったのか寄り倒されたのかって判定がありますね。その時にいやもうあれは死にたいだったから、だからちょっとこう反らしたけれども、もうあれは負けなんだ、死にたいっていうのはそういう感じですね。頑張ったってもうダメだっていうところ、すでにこの死にたいであったという、その当時の兄弟国姉妹国とも言ってもいいんですが、イスラエル北の方のイスラエルの仲間、かつての兄弟だった国はすでに滅んで100年近く経っています。そしてこのユダ王国もまさにそういう状況であったわけですね。でその当時のユダ王国というのはを取り巻くところの国際情勢というのはどういうところだったか。一応はアッシリアという国によってその国全体は、その世界全体はなんとか保ってはいたんですが、新興国であるところのバビロンが起きてきた。そしてバビロンの脅威の中にかつてのアッスリアという国の統一体の中でいろんな諸国がうまく一応の守りがあった、平和のようなものがあったアッスリアの、ですね、この、の平和というようなものがあったんですが、新興国であったところのバビロニアが起きてくることによって世界の秩序が変わりつつある、そういう状況なんです。さあそういう中で小さなユダヤの国はどうするか。起きてくるところのアッシリアに、ごめんなさい、この新興国であるところの勢いを増してぐーっとのし上がってきたところのこのバビロンにつくべきか、それとも昔から支え、この関係があったエジプトにつくべきか、国論は二分した。今の現代の日本に例えるとこんなことに例えられるかと思います。戦後日本はアメリカの傘の下にあって平和できましたね。70年間平和であった。安全保障条約も日米安全保障条約でもって周辺のいろんな問題が起きた、この、ですね、紛争が起きた時においてもアメリカの傘の下にあって守られてきた、一応平和であった。ところがどうでしょう、この頃中国はぐーっとのし上がってきましたね。そうするとどうなるか。いや、いつまでアメリカの傘の下で言ってもアメリカの私を守ってくれるかわからない。いっそこの際中国の仲間になって中国の傘の下に入った方がうまくいくかもしれない。隣同士だから、文化も似てるから、漢字文化だから、だから中国の方に入ったらどうだろうかという、もしそういうこの考え方が出てくるかもしれない。いやいや、そうだよね、アメリカだといったような感じで二分するような関係が、まあ今日本でそんなことがあるかどうかは分かりませんけれども、まあこれは例えですから、それと同じように起こってくる新しく来たバビロンにの傘下のもとに自分たちは入った方がいいのか、それともバビロン、エジプトの方の助けの中に入った方がいいのか。国は二分して、国論は二分している。そんな状態の時にエレミアは預言者となったんです。状況がお分かりでしょうか。エレミアはその時にこの国は
バビロンによって滅ぼされることは目に見えている。これはもう間違いない。でもあなた方はこうなったのは政治の問題、バビロンが強かったからとか何かではなくて、あなた方が神に背いた結果だ。さっき言ったように契約を破ったからだ、ね、だからあなた方は神に帰りなさい。あなた方は神に帰りなさい。今国がこうどっちに組みしたらいいかといったような緊急の状態の時に何をエルビアにぼけたことを言ってるのか。神に帰るとは何なんだ。そんなことを言ってる場合ではないだろうというのが一般の人々の考え方。でもエルビアはそうではない。この国はバビロンによって滅ぼされることはもう目に見えてる。でもあなた方がしなければならないことは神に変わることなんだ。なぜそういう状況になったのか。神から離れて別の信仰に心を奪われたからです。偶像崇拝に心を奪われたから。神に帰りなさい。我に帰れ。修復せよというのがこのエルビアのメッセージだった。そしてエルビアはですね、そういうような中において神様がこの神によって神の裁きによってバビロンに滅ぼされていかなければならないこのユダ・エルサレムの罪とはどういうものであるか、もう一度確認したいんです。それが今朝まず第一に見たいところのもの。それは絶望的なユダ・エルサレムの霊的な状態でした。ここに5章31節の言葉を挙げておきました。こういう言葉ですね。預言者は偽りを預言し、祭司は自分勝手に治め、私の民はそれを愛している。預言者はいい加減なことを言っている。そして祭司は自分勝手なことをやっている。でも民衆はじゃあそれに対してノーというようなことではない。それを喜んでいる。それを歓迎している。そういう霊的な状態だということです。その一つ、出来事の一つ一つをですね、簡単に拾い上げていきたいと思います。まず前回もお話ししたと思いますが、ユダが犯した罪というのは二つの悪であるということは言われましたね。それは湧き水の泉を捨てて壊れた溝溜めを掘ったということなんだということ。湧き水というのは命の水です。誠の水です。その誠の水、それはすなわち誠の信仰、誠の神を捨てて壊れた溝溜め、それは役にも立たないような水を求めたということです。代理品でもって賄おうとした。本当の神を捨てて、誠の神を捨てて代理品の神でもを求めたということで、それに対してですね、預言者エルビアは語ります。背信のないイスラエルを帰れ、あなたを叱らない。三章の一節にそう書いてありますね。ちょっと三章の方に戻しましょうかね。今31章開いてますからね。というだけ小説を申し上げますので、その時にパッと見えるように。で、三章の14節のところには、背信の子らよ帰れ、私はあなたの夫になると、こう言っている。夫というのは妻との関係において夫、妻と夫は愛の関係に結ばれた存在ですよね。妻と
夫と妻とは愛の関係で結ばれた関係で、私はあなたの夫となるとこう言ったんです。この夫という言葉をバールという言葉なんですよね。で、人々はバールの他の偶像のバールを信じた。でもバールという言葉の本当の意味は夫という意味もあるんです。その言葉をこうかけていってるんです。私こそあなた方はバールを求めているけども、他の神々である偶像のバールを求めているけど、私こそあなた方のバールなんだ、すなわち夫なんだ。まあ、かけ言葉のような言葉ですが、そういうふうにしてメッセージをします。そして配信の来来を変えれ、私はあなたの配信を癒すと言うんです。でも彼らは変えろうとはしなかった。三章までこの配信の彼を変えれと言ってますが、そういう呼びかけはね、彼らがまだ帰ってくるではないかという期待がエレミアにはあったんです。でもどうでしょうか、6章の方を見ますとね、前回も開きましたが、6章の16節あたりを見ますと、あの四つ筋に立って、そうしてどれが誠の道であるか、どれが良い道であるか見極めなさい、そうしてその道を歩みなさい、こう言ったでしょ、6章において。ところがどうでしょうか、彼らは、私たちはその道を変えれないとこう言ったんです。嫌だよと言ったの。7章の16節を見てください。神様はエレミアにこう言ってるんです。あなたはこの民のためにもう祈ってはならない、祈ったって無駄だとこう言ってるんです。なんと深刻な言葉ではないでしょうか。今年私たちはチャーシュボコットは祈りの年ですよね。祈りましょう。祈りは全てのことの道を開く、そう私は語ってきます。そう信じております。祈りは本当にそのような道が力があるんですよ。でも神様がエレミアに言ったことはね、なんとその反対のようなことを言ってるんですね。もうこの旅のために祈ったって無駄だと、祈らなくていいってこうまで言われている。これがユダヤエルサレムの人々の姿です。8章を見ますとね、8章の方に行きますとね、何度書いてある、季節の鳥はね、その季節になると帰るところが知ってる。渡り鳥なんかそうですよね。もう秋になったり春になったりすると、渡り鳥はちゃんと帰るべきところへ帰っているわけです。ところがあなた方は帰るべきところを知らない、こう言われています。18章のところを見ていきますとね、どういうことが書いてあるかと言いますと、陶器師の話が出てきます。あの連動でもってね、ろくろでもって連動でもってこうくるくるくるこうで、あの陶器師が粘土をこねる話が出てくるんです。そして、まあ、私はやったことがないか分かりませんけれども、皆さんはあの粘土であの何かを伏せたものなんかを作った経験おありでしょうか。あれを見てますとね、なんかあのよくこうくやくやってやって失敗するところがありますよね。あ、失敗したというと、もう一回それをこねてですね、それからもう一回こうやり直す。だから、ね、この陶器師はね、もし失敗したならば、そういうことができる、そして再生可能である。でも、この度は再生不可能だという例えのところで、この例えが出てきてるんですよ。このユダ・エルサレムの民はもう再生不可能なんだ。神様からここまで言われなければならないユダ・エルサレムの民なんです。そして19章に行くとね、エレミアはどこへ連れて行かれるかというと、このベン・ヒンノムの谷というところに連れて
そこにはね、瀬戸物のかけらがいっぱいあった。聖書に瀬戸物っていう変な表現ですよね。瀬戸物っていうのは、中華のところに瀬戸のところが出てきたもの、瀬戸物なんでしょ。そんなの、イスラエルにあったのかな、瀬戸物なんで。変な表現で、これ訳がおかしいんですけど、面白いんですけど、まあ面白いと思って見てると印象深く分かるかもしれませんね。すればその陶器の欠けたものがいっぱいあったっていうんです。割れたものです。でもそれはもう再生不可能だということなんです。神のために契約を結んだはずの、あのエジプトから連れてきた時に結んだはずの、契約を結んだはずの一方のユダ・イスラエルの民とは、もうこういうふうに再生不可能なんだと、そういう状態なんだという。ですから罪に慣れたユダヤのエルサレムの悲しいその差が、状態というのは何であったか、先週も申し上げましたが、解けたが無駄だったと。彼らたちとて宗教的に反省がなかったわけではなかった。反省はした。そして偶像も壊そう、そういうようなことも運動も起こった。しかしそれは一時的な運動であって、本当の霊的な覚醒ではなかった。解けたが無駄だったというのが先週申し上げましたね。そして彼らたちはどうでしょうか、どういう状態。彼らの色、あのエチオピアの人たちの色を、皮膚の色を変えることはできないように、ヒョウのまだらを変えることはできないように、彼らの心はもう変わらない。人の心は陰険で治らない。これがエレミア書によって、エレミアに神様が示したイスラエルの状態なんて、ユダエルサレムの状態だった。罪の根底的な、根源的な罪人の状態の姿。私たちは簡単に、私は罪人でした、罪を犯しておりましたと言うんですけども、そういうふうに自分を罪人と規定する、その規定にはどういうところの内容が含まれているでしょうか。親のお金をちょろまかしたとか、兄弟にあんな意地悪をしたとか、ね、結構軽い罪を考えて、そして私は罪人でしたと言って自分を規定している場合があります。でもね、神様からもう箸にも棒にもかからない存在としてのユダ・エルサレムの状態のような状態としての自分の姿を私は描いているでしょうか。このイスラエルの人、ユダ・エルサレムの人たちはさ、そういうような状態の中で、今度は宗教界はどういう宗教状態であったかというと、先ほども言いましたように、偽りの預言者、平安がないのに平安だ平安だという預言者たちでした。6章の14節にそれが書いてあります。そして8章のところを見ますと、民の傷を手軽に癒す預言者たち、本当に深くその罪というものを指摘するのではなくて、表面的なことを言う預言者たち、何も心配はない、あなたはそのままでよい、万事うまくいってるといったようなメッセージをする預言者ですね。真実を覆い隠すところのところに偽りの平安を述べている人たちです。そしてそれに対する民たちの反応は、ここに書いてあるように、私の民はそれを愛している、私の民はそれを愛している。これが神様があのエジプトからイスラエルの人たちを導き出して、
市内の山に置いていただいたところの神からの啓示によって民と結んだ契約、その契約をヨシアが、後継者であるヨシアが実行し、そして預言者であるところのサムエルたちがそれを民たちと契約を更新してきた。しかしその果てはなんとこういう状態で、もう絶望しかありません。人間の現実の姿というものを見るときにまさにこの姿なんです。有名なジョン・カルビンという人が言いました。人間の中から良きものを抽出しようとするときに、それは石から油を引き絞り出すよりも困難であるという意味のことをカルビンという人は言いました。人間のうちにあるところの本性とはどういうものであるかということを聖書は見定めております。見定めているんです。ここのところを私たちは軽く見て、浅く見て、浅く見積もって、そうして自己評価しているとするならば、それからの救いもまた浅いものになっていくでしょう。さて第2番目のところを、ユダエルサレムの回復の詩。じゃあこのようなエルサレム、ユダエルサレムの人たちにが救われるようなことがあるんだろうか。神様はエレミアに語ります。そうなんだけれども、この民は今申し上げたようなそんな民なんだけれども、私はこの民のために立てている計画がある。これがこれですね、29章の11節です。私はあなた方のために立てている計画をよく知っているからで、それは災いではなく平安を与える計画である。平安を与える計画。もっと続きますね、29章その次のところを見ますと、11節、私はあなた方のために立てる計画をよく知っている。それは災いではなく平安を与える計画である。あなた方に将来と希望を与えるためのものだとこう書いてあるんですね。こんな箸にも棒にもかからないような霊的な状態のユダエルサレムの人たちに対して、しかしなお神様が持っているところの計画は、それは災いではない平安であり、将来と希望を与える、なお希望があるというのです。これは偽りの預言者たちが言った平安とは違います。バビロンからの解放後の希望であり平安であります。具体的に歴史的なことを申し上げますとですね、彼らはエレミアはこれを語った時にはエレミアは経験することはできなかったんです。この平安、希望と将来と希望のあるこのメッセージをエレミア自身は経験することはできなかった。彼はね、バビロンによって滅ぼされて、この民たちがバビロンに連れて行かれた時に、彼は反対にこのエジプトの人々において拉致されてエジプトに連れて行かれたんです。彼はバビロンに行くことはなかった。エジプトに逆に拉致されて連れて行かれて、そこで消息を絶ってしまった。ですからエレミア自身はこのように預言した預言を自分で体験することはできなかった。でもエレミアがその時神様に見せられているところの幻は、このダメ民族であるところの
この人たちに対するところの神様がお持ちの希望、平安というものを見ていたんです。そしてそれは何であるか。この人たちがやがてバビロンから帰ってきた時に新しい共同体ができる。これがエルメアがバビロン、エジプトに拉致されてからさらに70年を過ぎている頃です。そこから戻ってくる、バビロンから戻ってきて新しい共同体ができる。そしてその新しい共同体と結ぶ新しい契約があるというのが31章、今今日の主題となった言葉なんです。でもエルメアはこれを体験することはできなかったですね。預言者の本当に厳しい状況です。彼は自分の語ったメッセージを喜び楽しむことができませんでした。けれども彼が見たものはやがてバビロンから帰ってくるところのこの民たちと新しい共同体と結ぶ新しい契約というものがエレベアの幻の中に見えてきた。これが今日のメッセージなんですね。でもう一度31章のところのところに戻りたいと思うんですけども、31章の31節のところですね。見よ、その日が来る。その主の見つけ、その日というのはだから解放されるという、まあエレミアにとってはその日でしょうね。そしてその日、私はイスラエルの家とユダの家とに新しい契約を結ぶということです。でこの契約はあの最初の市内において結んだこの契約とは違う。バビロン、エジプトから連れてきた時の、あなた方が手を握ってエジプトから出てきた時の結んだところの契約とは違うというんですね。そうではなくて、33節を見ますと、31章の33節を見ますとこう書いてありますね。このこれはこの契約はこうだ。主の御告げ、私は私の律法を彼らの中に置き、彼らの心にこれを書き記す。私は彼らの神となり、彼らは私の民となるということ。エジプトから出てきた時の契約は石の板に書き記したものだったでしたね。石の板に書き記した。でもそうではない、今度の契約はそうではない、あなた方の心に書き記すものである。石の板ではない。そしてここに書いてありますけれども、34節をいきましょうかね。このようにして人々はもはや主を知れと言って、おのおの互いに教えなさい、互いに教えない。それは彼らが皆身分の低いものから高いものまで私を知るからだ。相手人間が神様を知れと言わなくても神様の方が分かるような状況であるということですね。そして主の御告げ、私は彼らの咎を許し、彼らの罪を二度と思い出さないからである。これが神様のイスラエルに対するところの許しなんだ。新しい契約はこういう許しなんだということですね。さて以上がエレベアのところから見てきた顛末であります。さて
今日第三のところに進んでいきたいと思う。それは主イエスの血による新しい契約ということです。一番最初にも申し上げましたように、イエス様は聖書を制定されましたときに、この杯は私の血による新しい契約です、これを飲むために私を覚えてこれを行いなさいとこう言いました。エレミアは彼が幻の中に見せられたところの新しい契約、そしてその日が来ると言われたその日、そしてこの民との新しいその日、エレミアが望んだその日というのは、多分バビロンから帰ってきて、そして作られたこの新しい共同体ということを彼は多分そこで見ていたとであろうと思いますけれども、しかしそこ止まりではなかったんです。歴史を見ますときに、残念なことに確かにエレミアが言ったように、バビロンからイスラエル、ユダ、エルサレムの民たちは解放されて帰ってきます。クロス王のによって帰って、勅令によって彼らは帰ってくるんです。そして彼らは帰って、そしてその国で新しい国づくりを始めるんです。新しい国づくりを始めていくんですけれども、その希望を持って始めた新しい国づくり、じゃあそこでできたところのものが本当にエレミアが夢見たところの、見させられたところのあの共同体、神様を中心とした共同体が作られていったんだろうか、ではなかったんです。歴史を見ますとき、ですからエレミアは当面直近の出来事として、バビロンからの解放、そしてそこから作られるところの共同体というものを夢見てたと思いますが、実は神様はそのエレミアのレンズのさらに向こうに、神様のお約束としての焦点を結ばせるところのスクリーンを用意しておられた。エレミアが見たところのところでとどまっているんではない。それはもう今からもう2000数百年前において成就している、バビロンから帰ってきたというだけのことです。それが理想のユダとエルサレムの、あ、ユダと神様の理想の関係の契約の実践されていく理想の関係だったんだろうか。そうではありませんでした。神様がエレミアというこの焦点を通して、レンズを通して、さらに向こうに見せているスクリーンがあったんです。そのスクリーンに描き出されるその日こそが、今日私たちがイエス様によって見せられた新しい契約ということなんです。これが救いの救済の展望です。救いの展望、神の救いの展望です。イエス様は私たちの罪の救いのために十字架にお好きになって、血を流して、私の罪の、その時の罪という時には、先ほど申し上げた本当に絶望的なイスラエルの罪と言ってもいい、それに代表されるような、それに類するような私たちの自分の心の問題ですよ。その罪をイエス様はその十字架の恩賞によってことごとく許してくださった。エレベアリーね、私はこの旅に対して夢と希望を持ってる、未来と希望を持ってるメッセージだとおっしゃったでしょう。それを何年根拠が、
私は永遠に彼らを愛しているからと29章に言ってるんです。神がイスラエルを救おう、ユダ・エルサレムを救おうとしているその救いはの動機はどこにあるのか。神の愛だ。そして今日私たちの罪を許そうとされているイエス様の十字架の血を、これも愛なんです。神の愛というのはどこまでも落ち込んでしまったような私たちをどこまでも追いかけてきて、そうして私たちを救ってくださる神の愛なんです。これが十字架です。イエス様はだからおっしゃった、この杯は私の血による新しい契約です。これを飲みた度ごとに私を覚えてこれを行いなさい。今日私たちは聖餐式を行います。これをね、もう一度エレミアの方に戻しながらですね、この辺りのことを考えていきますと、大変面白いことが分かるんですね。31章のところを見ますとね、31章の7節を見ますと、このエルベアと、そしてエルベアが見させていただいた新しい兄弟と共同体と結ばれたところの新しい契約というものは、それは本当に喜びがそこに、その共同体に沸き起こってくるということを書かれております。31章の7節を見ますとね、こういう言葉は、まことに主を仰せがる、ヤコブのために喜びを与え。エレミアがここで見させられている幻の中には、この贖われた民たちが新しい契約を結んだところの共同体たちの中に起こってくるのは何であるかというと、喜びであると、こう書いてある。喜びを歌い。13節を見ます。その時若い女を踊って楽しめと、こう書いてあるね。エルミアの時代にはね、エルミア自身に神様はね、あなたは喜ぶことはダメだと言われてるんですよ。結婚式に出るなと言われてるんです、神様に。結婚式に出て喜んで、それで表面的に喜んでちゃダメだ。じゃあ葬式はいいの？いえ、葬式もダメだと言われてる。葬式にも出てはダメだと言われてる。エルミアに言われたんです、これは。私に言われてることじゃないよ。じゃあ、いや、キリスコってのは大変なんだな、葬式でも結婚式もできないのか、そんなこと言ってんや。エレベアにそう言われてる。なぜか、本当の悲しみとはこういうもんではない。あなたが葬式に出て悲しみを経験するような悲しみも、もっと深い悲しみがあるんだから、そんな悲しみの場に、表面的な悲しみに出てはならない。いや、葬式が決して表面的ではないと、表面的な悲しみはないと思うけれども、でもそんなところで悲しみを分かったつもりになっては困るというのが、神様がエレミアに言った言葉なんです。あなた方が結婚式に出てもいけないと言われたのも、喜びというのは本当の喜びはそんなもんではない。だから結婚式に行って喜びが分かったつもりになってもらったら困る。エレミア、お前は結婚式に出るのはやめてくれと言われたのが、神様に言われてるんですね。でもこの時は違います。この時にエルサレム、この見せられているところは、本当に新しい共同体が結ぶと、この神と結ばれた契約の時には喜びがあるんだ。女の人たちが喜びを歌るような喜びであると、こういうんですね。そして21節を見ますとね、ここには、あなた方は標柱を立て、道しるべを置き、そしてあなた方の道に、の王子に心を留めながら帰ってきなさいって、これはバビロンから帰ってくる時のことなんです。バビロンから帰ってくる時にね、
もう標準マイルストーン、1マイル歩いてそこに石を立て、また1マイル歩いてまたそこに石を立て、ここまで来た、ここまで来た、ここまで来たといったようなマイルストーンを立てながら帰ってきなさい、標準を立てて帰ってきなさいと来い。それは確かな道、その歩む道は確かだである。この前私新聞読んだら知ったんですけどね、国道族っていうんだかね、正式には表現をちょっと忘れましたが、そういうのがあるそうです。いろんな国道を歩いてですね、国道を何号線、国道何号線でその歩いて踏破するところの、そういうような趣味を持った人たちがいるそうです。いろんな人がいるんですね。歴女とか、歴女って歴史を勉強学びたい女性のことを歴女とか言うんでしょ。いろんなふうにしてなグループがある。でこの人たちがね、その国道を歩みながら発見しながら確認しているのは何を確認するかと、おにぎり。おにぎりって何だか分かりますか。私が毎日日曜日ごとに食べてるあのおにぎり、三角でしょ。三角に何号線って書いてある。だからあの何号線って書いてあるのをおにぎりにと彼たちは愛称で言うんだそうです。おにぎりを見つけて、あ、おにぎり何号線、はい、おにぎり何号線と言って自分の歩んでる道を確認してるわけ。これが国道族というんだそうです。愛する皆さん、私たちは救いの確認をしながら標柱を立てながら、おにぎり族、あ、そういえばパンはおにぎりかなというふうに連想しやすいけれども、本当に生産主教をするということは、パンを食べるということは、イエス様によって流された十字架をの血を表現するところのブドウ酒を飲むということは、救いを確認しマイルストーン、あ、この救いは確かだったんだ、私の救いは確かだったんだ、あ、あの私の罪がどうにもならないような、本当にもう箸にも棒にもかからないような私のような存在が、イエス様の十字架によって救われて贖われて、そうして永遠の命をいただいている、この確かな道がここにあったんだと確認するのが聖餐式。この杯は私に血のいる新しい契約。エレミアが見たところのその日、エレミアが幻で見捨てられたところの、その契約を、新しい契約を結ぶところの共同体は、実はユダ・エルサレムの民ではなくて、さらにその向こうに映し出されているキリストにあがなわれた教会の姿なんです。私たちの姿なんです。エレミア書を読むときに、私たちはそのように読んでいく必要があります。私は、この杯は私の血による新しい契約です。これを飲むたびに、私を覚え、これを行いなさい。私を覚えてというのは、十字架を先にも言いましたように、情緒的に感傷的に思うことではありません。契約を結ばれた主を覚えることです。契約の確かさを覚えることです。そして神に感謝する時であります。この道しるべを今日も据えさせていただきたい。神と私たちの間に結ばれた新しい契約だからです。お祈りいたします。この杯は私に血による新しい契約です。これを飲むたびに私を覚えて、これを行いなさい。新しい契約を結ぶと言われた主が、イエス様において、イエス様の十字架の贖いにおいて、
これが成就されていることを感謝いたします。エレミアが見たものは今私たちのうちに実現していることを感謝いたします。イエス様の十字架の贖いの上に感謝いたします。この十字架にを私たちはもう一度目を留めさせていただきながら新しい契約を更新するものとさせてください。イエス様の御名によってお祈りします。アーメン。